はい、渡辺真由です。今回もイトラバースト使っていくんでね、2人パーティー言いますね。0325ってやつね。イトラバースト強いよ、これ味方になってるな。うちら2人パーティー入ってる。今回もこの松井ジュリアのこのクラスで頑張ってみたいと思います。これ師団ね、気候が多分一番強いんじゃないかなと俺は思うんだけど。はい、ラボルド、炎のダメージとかシェルショックの耐性がつくんでかなり強いっすよ。今まで弱かったやつなんだけど、手段オーバーホールでめっちゃ強くなってるんですよ、これ。よしよっしゃ、キルペース OK ですわ。これ死ね、めっちゃ強いよこれ。あっか、発症してんな。やっぱ2人パーティー入ってるから強いよこれ。これ多分一番強いんじゃない、これこの武器かなり命中率高いから。これバースト銃かなり強いよ。はい、あらら、勝ってますけどちょっとまだわからんよこれ。勝負じゃ。10キル。火炎射器いきますよこれ。焼いてやる。焼いてやる。焼いてやる。中にいないかこれ。な。めっちゃ焼いてるぜこれ。迫撃砲オンライン。あ、これちょっといいよ。おう、これちょっと行った方がいいな。これもやすか。勝った。16キロ、圧勝だこれ。はい、今回の成績は16キル10です。プラス6、スコア1585でした。圧勝しすぎてつまんない。早く終わりすぎて。まだ3分ちょいっすよこれ。まだ4分も経ってないよこれ。パーティー入ってたけど、あ、2位のやつがパーティーなんだな。おい見ろ、 UFO だよ。またチームデスマッチやりたいんだけど、もういいわ。はい、プロの皆さんありがとうございました。あと15キルっすね。今回もスコアストリーク、これ火炎放射器、迫撃砲攻撃、連続攻撃、これ今回もこれ使ってみたんですけど、迷彩まだっすね。あ、解除したねこれね、200キルのやつ。あともうちょいっすね。これでライフルグレード銃剣使ってもいいね。でも手段歩兵にした方がいいかもしれん。銃剣使うんだったらアタッチメントサイト外して、でもレティクルも解除していきたいからね。はい、今回この松井ジュリナのこの運命の女性エピックイトラバーストのクラスでシップメント194でチームデスマッチをプレイしてみました。あとよろしければチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。